どうして？文化からとアニメ。日本の文化にあ、興味ある。文化ね。あ、文化から入ったのね。で、この2人はアニメーションから入った。で、あなたは？私もアニメから。アニメから。で、3人もアニメーションから。そうです。この方は文化から。そうです。なるほどね。あ、そうですか。やっぱり圧倒的にアニメーションからが多いんですね。勉強しようという、してみたいと思ったのがね。どうですか？こうやっていったらだんだん難しくなってくるでしょ。やればやるほど難しくなるでしょ。ね。そうなのよ。私もね、20代の時に、22歳の時にね、オーストラリアに行きました。それは英語を勉強するためでね。で、英語を勉強してると、だんだんすればするほど難しくなると。ね、言葉は。で、世界中の言葉もそうだけど、奥深くなっていくから、だんだん難しくなっていくと。そういう経験しましたから、よくわかります。日本語はとても難しい。難しいですね。こんな漢字、ひらがな、ね、3つのキャラクターがあるわけでしょ。そして、ね、似ている文法とか言葉がいっぱい入ってください。もう確認しました。もう確認した。もう見ました。ここに来る前に。もうチェックした。はい、チェックしました。あ、そうですか。じゃあ私のちょっとプロフィールとかね、今70歳です。70年間生きてきました。それで、日本の大学終わって、明治大学ってとこ行ってたんですけど、22歳ぐらいの時にやっぱり、ね、英語を勉強しようということもあったんですけど、たまたまお仕事でオーストラリアに仕事があったんで、オーストラリアに2年行って、でその後アメリカのサンフランシスコに5年間、その時はエンターテイナーやってました。ギター弾いて歌を歌ってました。アメリカではね。で、30歳で東京に戻って、で、40歳まで10年間東京でお仕事をして、で、40歳から今度はタイランド、バンコク。そこに行って、お仕事をまたして、30年、バンコクに行って、去年、ラストイヤーに日本に戻ってきました。で、今回は初めてです。ロシアという連邦の中でも、ここロシアという国に来たのは初めてです。だから、オーストラリア行って、アメリカ行って、カナダに行って、バンコクに行って、でシンガポールで少しお仕事をしたこともあります。それで、東京とやって、やっと70年という、年数がかかりました。それで、たまたま、なぜこんなに世界中をうろうろするんだろうなと思ったときに、たまたま忍者の本を書くにあたって勉強しました、自分のふるさとの。そうしたら、忍者のルーツっていうのが分かりまして、まず2000年ぐらい前の話なんですけども、インドの北の方に特殊な民族がいました。で、これはトラベラーが好きな民族で、同じところにいたくなくて、いつもトラベルしたいという民族がいました。で、その人たちは、ヨーロッパの方に行った人たちはジプシーっていうね、フラメンコダンサーだったんですけど、ジプシーっていう職業。で、これは、こっち東方に来た人が忍者になってるんですけども、やっぱりエンターテイナーのトラベラー。で、今から1000年ぐらい前に、今のノースコリアのね、あそこのところにあたりまで来たときに、日本からエンターテイナーが呼ぶときは、日本の、ボスたちはシンガーとかダンサーとかね、そういうものを呼ぶときには、今のノースコリアから呼んでました。それで我々もこう来ていたんだと。日本列島にね。ということが分かりました。あ、そうか、私の DNA はこうトラブルが好きなんだと。いうことが分かりました。だから70年間いろんな国にね、住んでみたいということがあったんで、
で、まあ、たまたま今回ね、ジャパンハウスを作った今野さんっていうのが40年間のお友達でね、私の仕事場見に来てよということでね、どんな国で30年ね、お仕事したんだっていうのを見に来ました。それで、まあ、今回初めてこの国に来たんですけどね。で、まあ、ちょうど4日間こう滞在したんだけど、この国は非常にオーストラリアのあるという経験から言うと似てるなと思ったのは、オーストラリアっていう国ももともとはあまり人がいないところだったんだけど、イギリスとかアイルランドのね、悪いことした人が全部流されたとね、それでオーストラリアという国ができたと。だから歴史はまあ300年とか400年しかないんですけど、たまたまオーストラリアもものすごい地下資源がある、鉄鉱石とかね。だからそういうとこで1200万人しか住んでないんで、人間が非常に豊かなんだと。だからオーストラリアの方も非常に地下資源に恵まれて豊かなメンタリティを持ってられると、そのメモリーがあったんで、ここへ来た時に同じことを感じました。あ、ここもね35万人ぐらいしか都市にいないね、こんなに地下資源あるじゃないかとね、メンタリティも豊かになるなというのを思い出しました。だから今まで私がシンガポールだとかアメリカだとか行ったとこは、また競争でもう大変なね、競争が激しい。日本もそうですけどね、やっぱりこれ資源のある国とない国の違いだなと。だからここの人は非常にハッピーライフを送ってらっしゃるなっていう印象を受けました。で、やっぱり国のシステムはね、コミュニストもあったり、資本主義だけいろんなコミュニストもあるけれども、やっぱりメンタリティのね、一番豊かさっていうのは、やっぱりもともとある資源がやっぱ豊富なところっていうのは、メンタリティをね、ゆっくりしますよね。で、あんまり競争が激しいと、今の韓国もそうですし、ね、日本もそうだけど、もうアメリカは典型的だけど、とにかくいつも競争してなきゃいけないと、人間としてはくたびれちゃいますよね。だからそれが今世界中で起こっている問題の一番根底な部分があるということから考えるとね、皆さんのこの場所っていうのは非常に恵まれたラッキーカントリーだなというふうに思いました。まあ確かにね、自然が厳しいというのがあるけれども、それは自然が厳しいというのは人間のテクノロジーでね、あったかくすることもできるし、新しいね、あったかい洋服もクリエイトできるし、だからそういう自然環境のクリエイトっていうのは人間の知恵でできることですから、だんだんね、それはここだってね、800年前のサハの人たちは寒かったでしょうけどね、だんだんいいものを作っていくわけだからね、こうやってね。だからこんなに寒いところでもやっぱり天然ガスだとかそういうもエネルギーさえあればね、あったかい街も作れるということなんでね、びっくりしました。なんか日本にね、まあ僕アニメのことを説明するわけにいかないからあれですけれども、何か日本に、まあ、特にね文化っておっしゃってるんですよね。その文化がどういう部分に興味を持ちましたか？文化。アニメに初めてアニメに日本の文化を見た。それから日本の文化を興味を持つように。ちょっとトランスレートしてよ。日本で文化って言ってもいろいろあるでしょ。文化のね。どのフィールドの文化が興味を持った？
神話。神話に興味があるんだって。ミソロジー。伝説。あ、神話ね。ああ、桃太郎とか、竹取物語とか。先生だから同等に分かるんですよ。何言ういや、私は分かんないですけど、意味は分かんない。若いことそう教えてる大和武とか、あ、そうですね。大和武とか。ヤマタノオロチとか、イザナミズナミとかアマテラス。それが神話です。おお、古い世界をね。妖怪の世界とかもについて、今日も連れてました。1000年前の話だよね。そういうのに興味持ったの。まあ確かにね、ここへ来た時にね、サーゴってなんかトルコの方から来たっていうのをちらっと聞いたんだけど、ね、実はね、私のイギリス人の友人がね、教えてくれたんだけど、トルコ民族はものすごい日本好きよって言うんですよ。そうそうです、確かに。ねえ、トルコの人ってすごい日本人好きよって言うんですよ。で、どうしてですかって聞いたらね、いや、こっから全部行ったんだよって言うわけですよ、民族が。ね、だからおそらくね、ここのサハの人も、トルコの言葉からベーシックが来てるとしたらね、やっぱりトルコから来たのかなと、言葉の伝わり方とかね。だからここももともとは、3000年か4000年かも分かんないけど、トルコあたりから来たのかなと、この言葉の文法のね、作り方を見ると。ね、だからこういうふうにした世界中で、おそらくね、3000年とか5000年のターンで見ると、人間がどういうふうに移動したかっていうね、今はもう DNA で分析できるんだろうけど、言葉とか文法とかっていうのは多分ね、同じ民族がずっとこう言ってるはずだからね、だからそういうことをトルコ人、我々日本人知らなかったんですね。トルコ人は日本人大好きで、なんで言ったら、いや昔和歌山で遭難したね船を助けたとかっていう、こんなの新しい話じゃないか。ほらトルコの人たちが日本好きは違うんだと。ね、うちの国から行ったんだよとか言われてそういうのを聞いたことあります。でここでもちらっと聞いたら、このなんかサハの言葉もトルコの起源になってるということをね、先生から聞いて、もしかしたらそっちから来たのかなこっちはと。だからトルコからこのユーラシア大陸をずっと歩いてて、北の方に行った人と海渡ってこっち来た人との違いぐらいで、顔なんか一緒じゃないかと。日本人とねえ、サハの人の顔ってこう分かんないもんね、これ日本人からね、サハ行くからそんな感じがしましたね。